皆様ご機嫌麗しゅうございます。本日はジョージ・ハリスンのアルバム慈愛の輝きについてのお話をしたいと思います。まずはジョージ・ハリスンについて簡単に説明すると、1943年イギリス出身のミュージシャンです。1962年にビートルズのメンバーとしてデビューしました。ビートルズでは主にリードギターを担当したと言われていますが、実際にはポール・マッカートニーがリードギターを弾く機会も多かったので、ジョージ・ハリスンイコールリードギターと言えるかは微妙なところです。作曲面ではビートルズ時代はジョン・レノンとポール・マッカートニーの影に隠れがちでしたが、解散間際には名曲を何曲か書きました。一応1968年に初のソロアルバムを出してはいるのですが、この頃はサウンドトラックや実験的な作品だったので、本格的にソロ活動が始まったのはビートルズが解散した1970年と言っても良いと思います。そして残念ながら2001年に奇跡に入ってしまいました。私はビートルズのメンバーの中でジョージが一番好きです。曲やギターが好きなだけではなく、キャラ的にも好きです。一歩引いた感じがするジョジョの奇妙な冒険の華僑院のりあき的なポジションが好きです。黄金の輝きというよりも白銀の輝きみたいなところが好きです。っていうか、もしかしたら私は地味キャラが好きなのかもしれません。クイーンだとジョン・ディーコンが好きだし、イーグルスだとランディ・マイズナーが好きだし、軽音の放課後ティータイムだとタイナカ・リツが好きです。あと、それからジョージの好きなところは、エリック・クラプトンに神さんを略奪されたにもかかわらずずっとクラプトンと友達であり続けたというエピソードも大きいです。今回のお話の主人公となるアルバム慈愛の輝きは1979年にリリースされました。もちろん慈愛の輝きというのは放題で、オリジナルタイトルはジョージ・ハリスンです。ジョージ自身とラス・タイトルマンの共同プロデュース作品です。本作には私が今までの人生で聴いた中でもトップクラスに入るぐらい好きな曲が入っているので、このアルバムを聴く機会は多いです。なのですが、アルバムを一つの大きな作品と捉えた上で大好きなアルバムと言えるかは微妙なところです。全体的には地味な曲が多い印象です。露骨に捨て曲と言える曲はないし、どの曲も良いところはあるのですが、インパクトが強い曲はあまり多くはないです。ではここからは収録曲を個別に解説していきます。1曲目、 Love comes to everyone、 放題は愛はすべての人に。私の中ではこのアルバムにおけるベストトラックです。スティーブ・ウィンウッドが弾くシンセサイザーが印象的なバラード寄りの爽やか系ポップスです。エリック・クラプトンがギターで参加してますが、非常に空気を読んで控えめに弾いてて好感が持てます。ちなみにクラプトン自身も2005年にカバーしてます。ジョンやポールの作品にはないタイプの名曲だと思います。サビでタイトルなどの印象的なフレーズを繰り返すことなく心に染み入るメロディーを書いてしまうのがジョージらしいと思います。私はビートルズの楽曲の中ではサヴォイ・トラフォーが一番好きなのですが、この曲はもっと好きです。つまりビートルズのどの曲よりもジョージ・ハリスンの Love Comes to Everyone が好きと言えます。ちなみにポール・マッカートニーの Jet もビートルズのどの曲よりも好きですが、この曲の方が好きです。したがってメンバー全員のソロ楽曲を含む全てのビートルズ楽曲の中でこの曲が一番好きです。では次行きましょう。2曲目、 Not Guilty、 好きな順に並べると10曲中7位です。ビートルズ時代の1968年にホワイトアルバムに収録される予定だったけどお蔵入りになって、11年の時を超えた本作で日の目を見た作品です。マイナーキーで4ビートのジャズ風なポップスという感じです。エレクトリックピアノが使われているのでフュージョンっぽさも感じられます。
では次行きましょう。3曲目 Here comes the moon。 好きな順に並べると9位になってしまいます。南国の雰囲気漂うバラードです。はっきり言って眠くなってしまいます。でも私の中では音楽を聴きながら眠るというのも音楽の楽しみ方の一つだと思うので、音楽にとって眠くなるというのは悪いことではないと思います。眠くなるということは耳障りではないということだと思います。ビートルズ時代の曲 Here Comes the Sun のセルフパロディ的な曲ですが、私の中でこの曲は Here Comes the Sun の足元にも及びません。決してこの曲がダメなのではなく、 Here Comes the Sun が私の中で神曲すぎるだけです。ちなみに Here Comes the Sun はビートルズの曲の中で3番目に好きです。では次行きましょう。4曲目、 Soft Hearted Hannah。 好きな順に並べると4位です。スライドギターが印象的な哀愁漂うブルースとポップスの中間みたいな感じです。ビートルズ時代の For You Blue と同じような路線です。さらにキンクスの Sunny Afternoon や Dead End Street のような哀愁系のシャッフルと同じ魂を感じます。レストランの騒音が入ってたり、テープの回転速度が落ちるような形で終わるなど実験的な要素もあります。タイトルの花というのは歌詞の中では C という代名詞が使われていますが、女性の名前ではなくハワイの地名らしいです。では次行きましょう。5曲目、 Blow Away。 好きな順に並べると2位です。このアルバムの先行シングルにもなりました。爽やか系のポップスです。スライドギターがあまりブルースを感じさせないポップス的なところがジョージらしいです。個人的には鉄琴のような音が聞こえるところは地味にポイント高いです。私は鉄琴やチェレスタといったきらめくような金属的な音が無条件で好きです。アナログレコード版ではここまでが A 面に当たります。では次行きましょう。6曲目、 Faster。 好きな順に並べると3位です。アコースティックギターとストリングスが印象的なフォークロックです。ベースもジョージ自身が弾いてます。あくまでも私の中でのイメージですが、聴いてると美しい曇り空が浮かんでくるブリティッシュロック特有の爽やかさを感じます。レーシングカーの音は実際に1978年の F1 グランプリで録音されたものらしいです。では次行きましょう。7曲目、Dark Sweet Lady。 好きな順に並べると5位です。マリンバとアコースティックギターが印象的な南国風な曲です。当時のカミさんのオリビアからスペイン風の曲を書いてほしいと頼まれたにもかかわらず、ジョージはハワイ風の曲を書いてしまったらしいです。では次行きましょう。8曲目、 Your Love is Forever。 放題は永遠の愛。好きな順に並べると最下位になってしまいます。一応バンドサウンドですが、ギターの音が大きくて他の楽器の音が小さいので、クリーンなエレキギターの弾き語りという感じのバラードです。ギターのエフェクトとかは結構聞き心地がいいし、いいところはあるのですが、全体的には地味でインパクトが弱い印象です。冒頭のギターは微妙にシェリル・クローの If it makes you happy を連想してしまいます。では次行きましょう。9曲目、 Soft Touch。 好きな順に並べると6位です。この曲も南国を感じさせるゆったりとした曲です。歌の後ろのギターのフレーズが心地よいのですが、実はドシラソファミレドと弾いてるので面白いです。このフレーズはジョージ自身のかつての曲 Run of the Mill の管楽器のフレーズをギターで弾いたものです。4曲目は Soft Hearted Hannah だったし、 Soft というのはこのアルバムのキーワードなのかもしれません。では次行きましょう。最後を飾る10曲目、 If You Believe。 好きな順に並べると8位です。ゲイリー・ライトとの共作です。本作で唯一の共作曲です。爽やかな雰囲気とかポップなスライドギターとか私が好きになりそうな要素は結構あるのですが、
微妙にインパクト不足な印象です。食品に例えるなら好きな味だけど薄味という印象です。もう少しサビのメロディーがキャッチーだったりしたら神曲になっていたような気がするので非常に惜しいです。では今回はこんなところにしておきましょう。チャンネル登録、高評価などしていただけると大変ありがたいです。それからコメントもお待ちしているのですが、コメントに関しては私の方からお願いがあります。コメントは原則として敬語でお願いします。誠に勝手ながらタメ口はご遠慮願います。私との親密度とか年齢とか関係なく、私とリアル知り合いの方であってもここでは一律敬語でお願いしたいと思います。フリーザ様でも敬語が使えるので、皆さんなら余裕で敬語が使えると思います。それではまた次の機会にお会いしましょう。お疲れ様です。